しい娘さんもありがとうございます。どうぞ皆様ご声のほどよろしくお願い申し上げます。そして7月2日日曜日となりますが、午後2時からはなんとホワイトキューブで独演会を開催する予定でございます。山崎バニラさん、7月2日日曜日午後2時からホワイトキューブで独演会を開催いたします。この後午後2時20分からはスマイルステージに登場しますので、どうぞお集まりください。さあ、そして先頭を務めております、看板を持っておりますボーイスカウト白石第一弾の皆さん、小学校1年生から大学生までの40名のスカウトが自然の中で活動をしていらっしゃるそうです。なろう一人前にお目標にいたしまして、キャンプやハイキングなど実際の体験を通し、白石市内それから蔵王町の子どもたちが参加しているそうですよ。活動の様子はボーイスカウト白石第一弾、インスタグラムでご覧になってみてください。ボーイスカウトの皆さんもありがとうございます。バニラさん、ありがとうございます。お手振りいただきました。さあ、バニラさんの後に続きますのは一の字新名車ニコッコ号の皆さんでございます。今年は昭和55年56年白州と東州同窓生一同の皆さんご参加いただいております。今年度新名車大会みこし作業巡行を務めさせていただきます。私たちは昭和55年56年生まれの白州東州同窓生を中心に構成されています。今年のみこしには多くのことが載っています。これまで受け継がれてきた伝統、そして白石を盛り上げていこうという思いなど、さまざまな気持ちを担いで市内各所を練り歩かせていただきます。よろしくお願いしますというコメントをいただいております。白州東州同窓生の皆さん、頑張ってください。さあ、皆様にご案内申し上げます。この後もですね、次々に町内会のパレードが子どもたちが後に参加しております。さあ、その子どもたちの後に続いては、ご本人大人にとって柳町の皆さんでございます。さあ、皆さん、拳と拳を重ねてギリギリやっちゃってください。ペッパーミルでこんにちは。今年もやってまいりました柳町和歌舞伎でございます。お祭り大好き、お祭り騒ぎはもっと大好き。せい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 、さあ皆さん、お手をお願いします。せいせい、おみこしが飛んでいくと同じ力が有り余っている皆さんでございます。すごいですね。おみこしが宙を舞っております。気をつけてください。わっしょいわっしょい、反対反対。さあ、ピーレさんに決まります。気をつけてね、気をつけてね。さあ、今年も行ってるかな。はい、お餅が巻かれております。皆さん気をつけてください。紅白のお餅が巻かれております。毎年これ去年やらなかったんだよね。寂しかったですよ。今年復活しました。建設者組合のお餅巻き恒例でございます。毎年毎年これを楽しみにしておりました。よっしゃー、お餅欲しいかー、欲しいかー。
親子様連れの皆さん、お子さんの手を離さないように、踏まれないように、崩されないようにお願いします。事故にならないようにお願いいたします。よしよ、どんだけ持ってきたんだよ、餅。すげえ、去年の分もありますね。よいしょ、大盤振る舞い、さすが男にある。よいしょ、ほら桜吹雪が目に入るのかってな、あ、ボタンだった。よいしょ、そうだー、うわ、どんだけ泣くんですよ、キリがない。はい、ということで、お餅泣き終了。まだある、まだある、どんだけすごいんだけど、今年どんだけ泣くのよ。うわ、とんでもないぐらいのお餅巻きましたね。皆さんいっぱい拾えた？拾えなかった？